サッカー王国ブラジル、いつの間にか弱小国になっていた WWW。ブラジルサッカー連盟がフェルナンド・ギニス監督を解任した。ブラジル、グロボ、や、エスプン、など有力メディアが伝えている。現在並行して指揮するフルミネンセを、コパ・リベルタドーレス制覇やクラブ、ワールドカップ決勝進出に導いたギニス監督だったが、代表チームでの成績は振るわず。10月のウルグアイ戦から、コロンビア戦、アルゼンチン戦とワールドカップ、南米予選で3連敗を喫して、現在チームは6位と低迷する。ワールドカップ本戦逃しそうで草。ネイマールももういないし、ブラジルのメンツも、小粒揃いだしもう終わり。かつてのサッカー王国が、古豪になってしまった。監督候補だった、アンチェロッテも、レアルと契約延長したし、ブラジルはピンチだな。アンチェが来るから、つなぎのジニスを引っ張ったのに、この結末は草。ブラジルが W 杯出場、逃したらミネーロンの惨劇よりも、暴動起きるだろうな。ネイマールは監督になったらいい。南米の出場枠、増えた恩恵を一番受けてるのがブラジルか。W ハイハイで、ブラジルがいないのは物足りないよ。個人技がなくなって、選手の質が低くなったもん。ネイマールが、ブラジルの最後のスターだったか。前世紀のブラジルは、ネイマールが4人いるレベルだった。ネイマール、いた時はこんな低迷してなかったのに。やっぱスターってすごい。いなくなってわかるねえの偉大さ。ビニシウスはいい選手だけど、一人で全てを破壊できるほどの選手じゃない。ドイツの影に隠れてるけど実は、一番ヤバいのがブラジル。